石塚友次の俳句その2。行く春やいつ澄み染めし耳の蝉。百方に尺あるごとし秋の遅れ。焼き鳥や恋や記憶と振りに蹴り。百姓に泣けとばかりや日照り梅雨。面影や夢のごとくにスイカ舟。ラーメンのひとひら肉の冬しんしん。日は午後に冬至の空のささにごり。玉汽車のさなえに鏡、バス待つ間。年寄りの火と関わらず我が昼寝。かす汁にぶつ切る酒のあばらかな。二重回し着てそばすする斧が家。泡盛や汚れておゆる人の中。原爆も種なしぶどうも人の知恵。大晦日ごめんとばかり早寝せる。大雷雨一人の蚊帳の生臭し。今生の今日の花とぞ仰ぐなり。建長寺様のぬる燗風邪ひくな。やり過ごす土用うなぎというものも。夏服や弟という愚か者。とろとろと梅酒の琥珀澄み来たる。盆歌や今生も人踊りにて。鍵穴に布団ふくるるばかりかな。ストーブにビール天国疑わず。起きかけて物々しきぞかじめ舟。金垣となりしかかやにつぶやける。高台に集まる音や秋の墓。主を褒むる幼が歌や12月。約束の島での道や田で咲く日。初冬の音ともならず佐賀の雨。野脇今渡りつつあり胸の上。陶器管理一眼破棄と写しおり。段丘の断崖のその冬の竹。春寒し、よさればうずく脳の芯。命小さし予感の夜空締め出す。思い寝の冷めては通し花の雨。麦笛の
調べ昔の夢帰り。かかと継ぎ人来て去りぬ、いざ裸。青嵐樫の緑はいとけなき。湧きて世の情なししわむ一人かや。久方の暁の日暮らし玉倉に。声秘めて語る星空花桜。姫兼し浮き目は雨の額の花。蒸す寄せに人よの遊び露にいる。一匹のガニこだわりの火を灯す。水道の出ねば脱ぎにし肌のすべ。別れ来て思いは帰る夏の月。